初日11レース、走ります青森107キロの新山恭平選手です。よろしくお願いします。前走高知記念終わりまして2週間ほど空きましたけども、この地元地区の G1 に向けて何か特別なことや練習されてきましたでしょうか。まあ、特別何か新しいことはしてないですけど、しっかり調整はしてきました。状態面としては特に問題なくという感じですかね。そうですね。昨年の平塚のダービーは決勝まで、行かれて、6着という結果でしたけども、何かそれに対する思いとか、今回のダービーに向けて意気込みとかありますでしょうか。まあ、そうですね。去年は決勝結構何もできず終わってしまったので、今年はしっかり決勝に乗って自分のレースをしていきたいなと思います。あともう一つ別の話になるんですけど、オールスターのファン投票が今中間発表で9位という結果だったんですけども、これはやっぱりドリームかそうじゃないか結構大きいですかね。そうですね。でも結構9位になったのも驚きだったので、はい、本当ファンの皆さんのおかげなので、なんとかいい走りしてまた投票してもらって9位以内維持してドリーム乗りたいです。では、今回の意気込みとファンの方で一言よろしくお願いいたします。しっかり自分のレースで優勝をつかみ取れるように頑張ります。よろしくお願いします。